ありがとうございます。満州稽古はね、三角公園でいつもライブやってるんですが、追い出されて銀次さんの前で、ライブやってるということで今来ました。あいつね、カメラ向けたら必ずなんかやりきってくれるので、この先のことはね、僕正直わからないんですけども、なんか絶対起こり得るんじゃないかなと思ってます。ようこそ満州ワールドへ。ということで今から満州ワールドへご招待したいと思います。ごめんなさい、すいません。満州ライブやってますよ。いや、いいな、このファミリーいいね。あ、おざす、おざす、カフェです。おざす、やだやだ。おざす、おざす、おざす、お前だれよ。おヘルメット、うん、ちょっと見て、満州ね、やってますよ。なんかコロナやからね、やってくれるんだよ。アリノマールマンシュー撮ろう、今日は。今日なんかかっこいいや、どうした。マンシュー、マンシューは襲撃したかったんか。昨日さ、はい、私西成でめっちゃ声かけるやん、満州さん相手、あなたのおかげで。そうやろ、高田恵子じゃないやろ、満州恵子多いやろ。じゃで聞くね、有名な人やって声かけられたら、そうやろ。じゃもう最近一応聞くようにしてるんですよ。何を見てあなたはそう言ってますかと、私も質問やん。始まったぞ、満州。ほんなら満州さんです、うん、おい、皆さんの動画です。すいません、見ろよ。昨日ちょっと、いやもうね、あまりにもね、それが多すぎて、あんたにも感謝しかないやろ。まあ今はね、もう下品、まあまあやらええやん。なんか二人なんか喧嘩みたいになったやん。俺は全然な、普通なのに。ごめんなさい、いやもうね、喧嘩みたいになったんやけど、昨日だって深夜お風呂行って、それも私西成在住やん、住吉市の我孫子のな、風呂行って、風呂入った、風呂に、いやまずそこの風呂に足踏み入れた途端、3人の若い子が踏み入れた途端やん。三人の若い子が有名人の人やって。もうそれが二十歳ぐらいの男の子やったから嬉しいね。で二十歳男の子は、ちょっと待って、これかこれか、これか。で私は言うとりました。ほんならなんでこんなとこいるんですか言うて、思うな、我孫子の風呂、あの我孫子の風呂、試合のスター満州が。ほんでまた風呂から出てきて、ドスッピンでさ、バスタオルぶわー巻いとって、帰ろう思てな、あれあるやん、下駄箱、下駄箱にこうやってやっとったよ、後ろ姿でこうやって。ほんなら後ろからもしかして、もしかしてと聞こえるんや、声が。これ絶対あれやわ、話ならなんな、話ならん。ほんでパーッと振り返ったら、やっぱり写真撮った、写真撮ってくださいから。やっぱり、ま、なんでわかったんやから、もう違う、みんなこれでわかるんやけど、ちゃうって、エラさんの動画の背中、背中、オーラ、オーラで、もう背中でわかりましたって。ありがとうございます。じゃあ何が一番嬉しいかと言ったら、その子らの笑顔が見れたことなんです。あ、そうやねん。もう、いや私はそのために歌っとるし、そのために満州があると思ってて、ね、やっぱね、感動したらすぐ泣くんですよ。それを与えてくれてるのはあなたやと思って、うん、今から泣くから、ちょっと見て見て、とりあえず今泣かれへん。この間のね、三角公園でみんな集まって炊き出しやってる時の、あの時の気分どうやったんですか。感動とかのね、息を超えるんですよ、うん、泣いてたんよ。もう宇宙なんですよ、あの揃ったら宇宙になるんですよ。わかるかな、来たらわかるわ、ほんまに。ほんであの時泣いてたシーン、ちょっと再現してみてよ。ごめん、今寝ましたやんか。だから前回14番も出たいんか、お前は。銭湯行くんだ。じゃあだから風呂あんまりにも入らへんから、満州。満州風呂入るん。じゃあ入らんから、そこで出会ったのが。風呂入らんもん。じゃあ私行きたくなかったんだけど、でもな、やっぱり満州ちょっと変えていかなあかんと思って、昨日の出来事をお伝えさせていただきまして、ありがとうございます。この2人のね、この掛け合いがね、それではやってもらいましょう。女カスタイヤクザ、はい、スタート。胸ぐらつかむ、またやめて。あ、すみません、お前は何を入れとんのや。でもこれはお前の歴史や。いやなんで、こいつも来たよ、お前のおかげでバンされとんねん。一回すみません、入りたいね。入りたかったよ。いいね、あの変なとこ入れないで、変なお笑いになってるもの。有名人ですね、本当に。坂田さん、坂田さんのファンやろ。ちゃうよ、坂田ファンっす。いやでもニコイチになってね。ごめんなさい、ごめんなさい。あ、そうそう、自転車通るよ、自転車通るよ。抜き抜くで知ってます。お前言うな、まあまあ。今からもライブ、坂田稽古ライブ。多分ね、違うと思うけど、まあ、もう無理やりとりあえず、足止めてもらって、坂田稽古ライブ。楽しみにしてみましょう。あれやってください、漫才、漫才。やめて。やめて。なんでや、ストームさんはな、ちょっと入れたたらかんで、世界が違うから。そうっすね。すいません。何の漫才よ。いや、2人で漫才しよう。もうええやろ、紀藤恵子。おい、紀藤。銀次さん映しとった方がええわ。こればっか
の方がいいで、あたその秘密知っとんのあんただけやもんな、エラさんに売れるだろ絶対売ったらあかんで、聞きたい聞きたい絶対あかんで、ほんまいやらしいこと昨日脅してきたからな、エラちゃんもして誰もしてない私のタイピーの秘密をあの子だけ知っとるんや、あー聞きたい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 、いや、ヒントが、ヒントヒントが言うの、ほんまあかんぞ、ほんまあかんぞな、約束守る、ほんまにあかんやつやから、素晴らしい人なの、素晴らしい人やで、パーツは有名やつんやで、ちゃうねん、これ誰かが破ったやつ置いとったからな、ちゃんと家帰って持って帰って自分で洗濯して、どんだけエラのことを愛しとるんや、漫才続きやってくださいよ、ヤクザ対女歌手、スタート、あーちょっとほらもうみんなおるやん、もうあんたもはい、東洋チャンピオンの大石君、大石君、まさかほんまあなたさ、いきなりやで、何してるこれ、いきなりやで、はい、スタート、のりちゃんは、はい、のぼるちゃん、のぼるちゃんのどっかをペロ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 いつもしてるけど、国際劇場で数日前に5人の何かをペロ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 してきて、バナナ US 館に、うん、帰ってきました、なんで知っとんの、ペロペロ、何言うとるやん、あんまりペロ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 したらあかんで、前回14番はい、本当は最初11番と思っとったんやけどね、ある人が数えたものがあるんよ、はい、また14になっとってうちも知らんかった本当に本当は10やね、国際劇場で捕まれ終了戦、終わりたいと思います、こういう街なんでございますよ、よくも悪くもね、キャラクターが濃い人でたくさんいてるんですございますけども、オチというオチがあったのか分かんないですけども、今日はこの辺で動画終わりたいと思います、じゃあな、いやいや、あ、急がず、あ、どうぞどうぞ、どうぞ、皆さんご自由、あの人の邪魔にならないだけお願いします、帰る、通行人の方の、はい、まあいや、いいですね、一日に入る、わいいな、これいいな、酒を飲む、あーいいな、よし、OK、見て、こだわらず、いやー、最高、よし、マイクが来たな、微笑んで、お箱を一つ二人だけ、いや、妻には涙を見せないで、子供に口を聞かせずに、この嘆きは、間違えた、オカマの嘆きは、ほろよい、ほったんてんかの、酒場の隅に